第一航空修理隊機体科所属の北島正美です。第一航空修理隊の主要任務の一つである哨戒ヘリコプター SH60K の定期修理に携わっています。私は機体係員として操縦系統、威圧装置、ローターなどの整備を実施しており、整備後のテストフライトでは実際にヘリコプターに搭乗し確認作業を行っています。自分が整備した航空機が定期修理を終えて所属する部隊に向けて飛行する姿を見たときに達成感とやりがいを強く感じます。航空機整備では小さなミスも大きな事故につながることがあります。だからこそ、たかがワッシャー一つ、ボルト一本だと思わず、細部までおろそかにしない慎重な作業を心がけています。自衛隊ということで厳しい雰囲気を想像されるかもしれませんが、技官、自衛官関係なく協力し合える、つながりの強い、笑いの絶えない職場です。現場での整備経験を生かし、将来的に海上幕僚監部などの機関に勤務し、航空広報の一翼を担える存在になりたいと思います。日々働くことが日本の国防に直接関わる仕事だと私は思いますので、誇りが非常に持てる仕事だと思います。なので防衛技官を志望することをお勧めしたいと思います。